テストゼミですけれども、今も基本的に関東の人たちが通じて通ってきている子たちが今テストゼミ受けてもらってますけれども、東西対決じゃないですけれども、関西とか、あとは東海の方の、名古屋周辺の子たちでもいいですけれども、もっと、全国の、受験生がもっとテストゼミとか受けていただければいいかなと思います。今はですね、今第1回で、また5月に第2回とかありますけれども、申し込んでくれればですね、バックナンバーという形で、以前に何回か前、やったものに関しては問題とかをお出しすることができますので、ぜひお早めにですね、お問い合わせとかテストゼミの方をお申し込みいただければと思います。